平野紫耀、クロサギがドラマ再スタートの第一弾候補に上がった。彼がドラマやバラエティに吹っ切れた理由にファン涙目の真相が。こんにちは、スコープ芸能です。ナンバーガイの平野紫耀さん、神宮寺勇太さん、岸優太さんが出演する日本マクドナルドの新 CM の撮影カット、メイキングカットが解禁となりました。夏のハワイをセットで再現し、3人がサングラス姿となったビジュアルも公開されました。キリッとした表情でサングラスを外す場面では、力が入りすぎた岸さんの表情に平野さんが真顔すぎるよと大受けしています。神宮寺さんもすぐさま反応して、岸優太愛が溢れるなど、和気あいあいとしたムードで撮影が行われていました。ちなみにテレビ CM は7月23日から放映される予定です。 CM が待ち遠しい限りですね。そんな中、平野さんがバラエティ復帰を果たすことが決定しましたね。主演映画のテレビ放映が決まったことで、一部で報じられていた主演ドラマ内定情報の信憑性も高まり、音楽番組以外でも大活躍となりそうな気配です。16日、平野さんとタレントの渡辺直美さんが23日放送の日本テレビ系バラエティ特番「3People1Minute」の MC を務めることが発表されました。同番組は3人以内、1分以内のルールのもと、出場者たちが歌、ダンス、マジック、アート、一発芸などを披露します。その中から世界に通用するナンバーワンパフォーマンスが選ばれ、優勝賞金300万円が与えられるといった内容です。平野さんはかねてより海外でも活躍する渡辺さんを会いたい人として挙げており、 SNS 上で双方がコラボを希望する、相思相愛状態になっていました。平野さんにとっては久々のバラエティ出演となりますが、渡辺さんは頼りになるベストパートナーとなりそうですよね。平野さんといえば、2021年に橋本環奈さんと共演した映画「かぐや様は告らせたい天才たちの恋愛頭脳戦ファイナル」が今月22日夜9時より TBS 系で地上波初オンエアされることが決定しました。映画では平野さんや橋本さんら出演者たちがキング&プリンスが歌う主題歌「恋降る月夜に君を思う」に乗せて踊るエンドロールが話題となりましたが、今回は特別編集版で放送されます。先日、平野さんは TBS で来年秋クールのドラマに主演する話が内定した、同局での俳優復帰は平野側からの逆オファーだったと報じられましたが、今回の映画オンエアで TBS との関係の強さが浮き彫りになり、主演ドラマ報道の信憑性も一気に高まったと言われています。そんな平野さんは昨年5月、神宮寺さんや岸優太さんと共にキング&プリンスを脱退しました。その後、滝沢秀明氏が率いる 2B に移籍し、神宮寺さんや岸さんと3人でナンバーガイを結成しました。今年1月にデビューしてから音楽番組に多数出演しましたが、アーティスト路線を強めたことでバラエティやドラマは封印状態になっていたそうです。ファンからは音楽番組以外でも平野くんを見たいという声が少なからず上がっていましたが、どうやらバラエティやドラマも完全解禁となりそうでした。ただメディア露出が増えるとアンチからの反発も強まりそうです。平野さんたちは全グループの脱退時に、今のままだと夢だった海外進出ができないといった趣旨のコメントを発表しており、新たに結成したナンバーガイは世界進出を目指すグループだと認識されていました。そのためSNS 上では以下のような賛否の声が湧き起こっています。平野くんが音楽番組だけでなくバラエティにも帰ってきてくれるなんて感動、急に特番の MC が決まったり、かぐや様が地上波放送されたり、何か大きなことがありそう、海外海外って言ってたのに、バラエティの MC ってキンプリ抜けた意味がわからない、前の事務所じゃできないことやるために退所したんじゃないの。ナンバーガイはアメリカ最大級の音楽フェスに出演するなど着実に海外進出を進めているのですが、厳しい視線もあるようですね。さらに平野さん単独でのバラエティ復帰が決まったことで、岸さんや神宮寺さんのファンからも、また平野くんのソロ仕事、岸くんは鉄腕ダッシュに出られないままなのに
といった不満の声が上がるなど、さまざまな意味で反響が広がっています。いずれにしても絶大な人気を誇る平野さんがドラマやバラエティへの出演を解禁したとなれば、各局が争奪戦を繰り広げることは必至ですね。賛否も激しくなっていきそうですが、それも人気者たるゆえんと言えますね。平野さんは7月10日に M データが発表した2024年上半期のテレビ CM 急上昇ランキングでは、お笑いコンビチョコレートプラネットと同率1位でランクインしました。本業であるアーティスト活動では、5月27日にナンバーアイが発表した平野プロデュース曲ボンが YouTube チャンネルで3398万再生を突破しています。そんなアーティストとして順風満帆な平野さん、22年10月クールの主演連続ドラマクロサギ以来3年ぶりとなる俳優業の話も聞こえてきています。平野さんサイドが来年25年10月クールの TBS ドラマに逆オファーをかけたこと、最愛の脚本プロデューサーが手掛ける作品だと7月11日発売の女性セブンに報じられました。平野さんは俳優としても高く評価されており、ファンも TBS も嬉しい話でしょうが、逆オファーという点は平野さんの退所までの経緯を考えると少々驚きですね。平野さんがキング&プリンスを脱退し、旧ジャニーズ事務所からも退所した理由は、当時社長でプロデューサー的立場だった藤島ジュリー景子氏との方向性の違いが大きな理由の一つだと言われていますね。ジュリー氏は国内のドラマや映画など所属タレントに映像関連の仕事に注力するよう方針を掲げていたが、平野さんはアーティスト活動をメインに行いたくて反発する形になった。当時は今はもうドラマはやりたくないと周囲に話していたと聞こえてきています。ドラマ出演が嫌ということではなく、ジュリー氏の方針に従いたくないというところが強かったのかもしれませんが、ただ実際ナンバーガイとして再始動してからのテレビ出演は音楽番組が中心で、音楽要素がないバラエティ番組などには出演していませんよね。キンプリに残留した永瀬廉さんと高橋海人さんはアイドル活動と並行して毎週バラエティ番組筋トレで活躍しつつ、4月クールは高橋さんが9号、永瀬さんが東京タワーで連ドラ主演を務めたばかりです。当時の事務所としては平野さんらもこういった方法で売り出していきたかったと思われますね。2023年4月クールに放送された連続ドラマドクターチョコレートの主演も、当初は坂口健太郎さんではなく平野さんを想定し事務所が取ってきた仕事と報じられたこともありましたね。そして25年秋クールの TBS 系連続ドラマで主演を務めることが内定していると話しましたが、そんな中クロサギも続編待ってる、やっぱり見たいのはクロサギの続編、クロサギ続編祈ってる民、翔くんの演技はクロサギで見たいなど、クロサギの続編に期待する声が多数見受けられます。クロサギは同名の人気漫画を原作にした作品です。2006年に山下智久さん主演で連ドラ化され、22年に令和版として平野さん主演で放送されました。復讐に燃えるダークな平野さんの演技が好評でした。今回のドラマ内定報道が同じ TBS だったこともあり、クロサギ続編への期待が高まったので、そのような噂が流れたのでしょうね。また同作の最終回では、クロサギが家族を奪った最大の宿敵との対決を終えた後、クロサギの旅は続くと意味深なテロップが流れ、ネット上で話題になりました。詐欺師を騙し返しごちそうさまでしたと不敵な笑みを浮かべる平野さんの演技は見られるのでしょうか。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録と高評価、コメントをお願いします。それでは。